もちろんミスターオーエンとは有意義な会話ができたんじゃろ。興味深い話を聞かせてもらったよ。スターリックの鎮静シロップの黒幕はジョン・エリオットソンだ。ドクター・エリオットソンか。久しぶりに聞く名だ。かつて彼は優秀な心臓の専門家だったが、骨相学と催眠術に傾倒してな、キャリアを台無しにしおった。さて、これからどうしようかの。ミスター・ダーウィン、どう考えても俺一人の方が良さそうだ。人目につくのは避けたいしな。君にしては良い判断だ。幸運を。ああそうだ、フライ君、もし君の時間が空いたらいつでも構わん。ぜひ訪ねてきたまえ。ドクターはどこにいるんだ。ご覧のように過剰な圧力を加えるとこのような予期せぬ結果を招く場合がある。残念ながらこの機関をダメにした。遺体を搬送しろ。すぐ行きます。お前の倫理観なんて知ったこっちゃない。患者のことなんてもっとどうでもいい。さあ鍵を渡せ。あ、何するの。聞こえたか、お前はクビだ。さっさと消えろ。さて、どうする。外に誰かいないの？ここから出して。どうしたんだ。お願い助けて。ミスナイチンゲルにすぐ知らせなくちゃ。鍵を取られた。そこにいてくれ。なんとかしてみるよ。心から感謝するわ、ミス・ナイチンゲール。一方の観察からもう一
せいだ。到着しました。では間もなく実験を再開しましょう。この後2体の標本の脳について比較します。どちらの標本も共通して暴力的な行動の傾向が強かったことから、脳の同じ部分が突出していることがお分かりかと。だがすでに始まっているのだ。より良い未来だ。無双家どもの地で彩られたな。愚かな狂信者のざれ言だ。老いぼれ一人を殺しても未来の創造主は止められません。スターリックは人類の輝かしき設計図を持っているのだ。作られたものはいつか壊れる。子どもの発想だ。剣を振り回して世界の抱える苦悩を解決できるとでも。自分の行動がもたらす結果を考えてみたことはあるのか、ジェイコブ・フライ。父親はそんなことも教えてくれなかったが。
ト村が消されて人生シロップの製造も止まった。けしからん。フライは町をギャングの手に落とすつもりなのだ。ロンドン全体をな。あるいはそんな目的などなく我々の命で楽しんでいるだけかもしれん。病院は閉鎖され医療体制は大混乱に陥っている。あの男は自分の行動の結果が分かっていない。まさに無政府主義者だ。諸君、紅茶はインドで生産され船に乗り港から工場へ、そこで包装され今度は荷馬車で我が家へ、厨房で開封され階段を上りここに。大勢が手を尽くした皆が誰のために。私だ、クロフォード・スターリック。仕事を、時間を、人生を与えるものだ。皆に、そしてまたその子供たちにも。その私に聞かせる名がジェイコブ・フライ。取るに足らんシミのような若輩のアサシン。君らの行為は市民の献身に対する軽視、紅茶に対する侮辱だ。一杯の奇跡への。研究は完成間近です。我々の愛するロンドンがこれ以上雑音に悩まされることはありません。姉の方はどうかね、ミス・フライ。彼女も始末しますわ、すぐにでも。素晴らしい。邪魔してごめんなさい。オッツォベルグに捕まっていたショーンとレベッカが逃げ出せたわ。ベルグはシグマチームという部隊を率いている。バイオレット・ダコスタはその技術サポート。かなり前からアサシンを探し殺害していたようね。無事でよかった。いや、大したことない。テンプル騎士の精鋭ごときではショーン・ヘイスティングの栄光を終わらせるのは無理だろうな。レベッカに言ったのよ。まあとにかくベルグがいたことで確信が持てた。エデンのかけらはロンドンにある。新人さんのデータによればエデンの布よ。やつらは突然それをターゲットにしたみたい。きっと何かを知ってるのよ。確かなのはシグマチームには勝てないってことだ。私に任せて、その間目立つ行動は避けてね。新人さんは引き続きシンクロを。